本日はブーツ編です。近年ブーツがすごく変わってきているというのは、どちらかというとジャストサイズで快適なブーツが提供できるというのが今一番の進化になっています。構造上はこれ以上逆に良くするとですね、体に負担がかかってしまうんで、特別すごい形になっているというような特徴はありません。どちらかというとあまりこう揺れないように、もともとこういう硬いシェルにですね、足を巻く理由っていうのは、グラグラしないためにこの硬いものに足を巻きます。でよくですね、こう狭いとかどうしても痛い痛くないでブーツを選ぶ方が多いと思うんですけども、今は本当にジャストサイズ、実測値を測って、そしてこれシェルをですね、ちょっとこう温めて、カスタムシェルっていうんですけども、温めることによってちょっとゴム長のブーツのような形で柔らかくなります。で足を入れると一回りちょっとこう大きくなるような感じ、革靴でいうとパリッとしたものから、自分のちょっと履き慣れた靴みたいな形で、より自分の足に合う形の、ところからスタートできるのが現代のブーツの特徴です。でよくですね、幅を広いものを履くと、当たらないんでいいんですけども、あとはブーツを選びに行く時期ですね、いいだけランニングシューズとか夏の生活がちょっと続いたところで、こういう硬いものに入れるとですね、全部きつく感じてしまいます。本来であればやっぱり実測値を測って、インナーのスポンジもちょっと馴染むとか、そういう時間も本当は待ちたいっていうのが現実です。で今言った幅でっていうところで、どれぐらいスキーに影響がするかというところなんですけども、よくラスト幅っていうふうに書かれてます。こういうとこなんですけども、よく 96mm、95mm、93mm という形で、レースシーンのブーツはすごく狭いものが多いんですけども、全てまずこのカタログで表記されているのは 26.5 をベースに表記されています。なので 25.5 で、26.5 で96であれば、 25.5 だとマイナス 2mm で 94mm とかっていう形で、26をベースにちょっと考えていくのが一つです。で広いブーツをやはり選びますと、上から力がかかった時に横に広がってしまう要素が多いので、力のロスになります。タイヤ、車のタイヤでいうと空気圧のようなもので、あまり空気が入っていないタイヤでカーブをしていくと膨らんでいきます。そうするとラインもオーバーランしてしまう。もしクッとこう適正の空気圧が入っていれば、ライン取りもコンパクトになっていきます。ブーツも一緒でですね、スキーをたわませていくときにロスが多いと、やはり力が必要になります。あとは大きくて揺れてしまったり歪んでしまいますと、ポジションをキープするのに自分の体の方に力が入ってしまうというデメリットがあります。次はですね、ブーツの中、上位機種は大半こういう形でフットベッドというのが入っています。メーカーによって形も違ったり、あとラインもちょっと違ったりするんですけども、エキスパートクラス以上はですね、大半がこの角度、ランプ角っていうんですけども、4度という設定をしています。いろんな、検証結果の中で選ばれた数値だと思うんですけども、この4度にしていくことによって、まずは見ていただいて分かると思うんですけども、かかと部分が高いです。つま先部分が薄いです。でこのまま、例えば雪の上に置いたとして自分が立つと、かかとの方が強く押されてしまうことになります。結果的にテール部分とかかかと部分を意識的に使わなくても、もともと力はここは強く集まっているというような形になります。かかとが高いことによって、ここにまず押して、先ほどのプレートの固定ビスっていうところなんですけど、一番力が集まる場所ですね。で近年のブーツ全てここの部分です。この部分、ここが一番強度のある状態で設計されています。多分ブーツのプラスチックも密度が一番ある場所なんですけども、ここに力が集まるようにということで、できるだけ自然に立っていてもここに力が集まるというのがまずコンセプトです。ちょっとランプ角4度という設定をしていくお話の中で、例えばなんですけども、よくこの、なんで前側を低くするんですかとか、かかとを高く、今かかと高い理由っていうのは、力の視点がここに集まりやすくする一つです。で前を薄くする理由っていうのは、F1 の車と一緒で前タイヤがちっちゃくて後ろタイヤが大きい、ハイスピードで前側から来る抵抗がある状態の中で、グングンとこうステアリングをしやすくするためには、大きい重たい抵抗を受けない方がステアリングはしやすくなります。結果的に先ほどスキーのフレックスの説明でもしたんですけども、トップ部分から抵抗を受けた時に
あまり前側にプレスをしてしまいますと、やっぱり詰まってしまったり推進力を得られなくなってしまいます。極力トップが中に入ってきやすい動きを引き出すために、前側が低い、そして操作性が高いというところが前が低い理由になっています。フットベッドの役割の中、もちろん私たちのポジションもですね、できるだけこの位置に立っているんです。センターポジションで前側からこう抵抗を受けた時にですね、少しでも推進力に変わっていくため、あとここでポキッと折れるほど、もしこのフットベッドが逆について前をあまり押しすぎてしまいますと、やはりこのシナリは推進力ではなくちょっとこう折れてブレーキ要素になってきます。可能な限りたわみしながらこう推進力にこう進んでいく力ですねに変わるためにも、あまり前側にプレスをしていかないというのもポイントです。近年のブーツの設計の中で特徴としているのは、この指のあたり、このあたりですね、ここがこういうふうに指が動きやすくなるために高さを取るようにしています。単純にトップの抵抗を受けて指先側が上がる、この動きで本来であれば足首の動きが出てくるのが理想です。でかかとにですね、ちゃんとこの辺りにかかとが入っていればそれなりの前傾角度が出てくるんですけど、足首の位置も、こういう形で見ますと分かるんですけども、少しでも後ろ側にちゃんとフィットさせて前側で巻いてあげると後ろに入るんですが、かかとが前の状態で締めてしまいますと、どうしても足首の動きがこう前にずりやすくなってきます。斜面の急なところで力をかけるとギュッと出てってしまうような動き、これがまあ後傾の原因になると思います。必ずここに視点を置いた状態、そしてトップ側が上がってくるような動きでブーツを使ってあげるのもポイントです。オールドブーツとニューブーツという形で、昔はやっぱりこうサイドカーブもないですし、向きを変えていくと前がちょっと長いのもあったりするんで、荷重点が母指球近辺にあって操作性のことを重視された設計で、現在はですね、やっぱ運動の力学とか重力方向にシンプルに立つために、先ほど言ったこの辺りに重力の、まあ、ポイントが集まるように立つようになっています。でかかとがしっかりと収まって、背面ですね、背面の部分が高度があって、ちょっとでも膝を伸ばすような動きになればかかとは強く踏めますんで、意識的にテールを使うとかかかとを使うとやっぱり後傾要素になりやすくなるんで、あまり後ろ側に力を自分で使わなくても後ろはしっかりとバランスよく抑えられているというのもブーツの役割になっています。ブーツ編いかがだったでしょうか。皆さんが思っている知識とはちょっと違うところもあったのかもしれませんけども、用具はこういう目的で作られているということが皆様確認できたかと思います。そして履き方、使い方一つでまだまだ味わったことのないスキーの動きを楽しむことができると思います。ぜひそこに期待していただきたいと思います。チャンネル登録よろしくお願いいたします。別の前に、もし何かブーツ用具のことでご相談あれば、一時スポーツとかで書きました。はい、はい、専門的な知識をたくさん頭に入れますと、やはりちょっと疲れてしまうところがあるかと思います。ぜひ石井スポーツのスタッフにですね、相談していただいて、まずは足を測る、そして何足か自分に合いそうなパターンのものを選んで試していただきたい。でそしてスタッフに相談しながら、最終的には今年はこれでいくっていうようなブーツ選びを、させていただければなと思います。ぜひご来店お待ちしております。